台風、怖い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 。私のところは関西だからこれからやってくる予定。みんなのところはどう？なんかね、空を見たら雲がすっごい速い動きで動いてて、何これ早回しってぐらい、シュワーって流れてた。めっちゃ風強いじゃん、怖い。これからどうしよう。いや、おとなしく、バイトがあるから頑張るんだけど。ねえ。みんなもよくよく気をつけて、とりあえず、寝るしか今はできない。無事を祈って寝ます。みんなもきちんと安眠できますように、台風に邪魔されないでね。目覚めもすっきりなりますように。おやすみなさい。